原生地での野生種。細長い樹形がわかるオモリカ島ヒは、マツカ島ヒ属の常緑新洋樹。英名サービアンスプルースオモリカなど。ボスニア共和国とセルビア共和国といった南東部のヨーロッパに自生する。ボスニア・ヘルツェゴビナでは、スルプスカ共和国、ビシェグラード近郊のドリナ・カワタニに群生している。セルビア共和国では西部に群生するが、 双方合わせて60ヘクタール程度の面積の領域でしか観察されていない。群生地の標高は800-1200メートルの標高となっている。オモリカという名称は単純にセルビア語でセルビアスプルースという意味のという語の読みに由来している。1875年、セルビアの植物学者ヨーシフ・パンジックによりタラ山のザイオワインの村の 近くで発見された。成長は早く高さ20メートル前後となる。時には高さ30から40メートルとなり、幹の直径は1メートルに達する。樹形は細長い円柱型に育ち、枝は射状して伸び葉は密生する。葉は針状で扁平。裏側は白っぽく、表は濃い緑色となり長さは20ミリメートル程度である。新芽は単行色。幹は かつ色。枝は短めのため比較的狭い面積しか占めない。旧花は卵型で、全長は3から6センチメートル。最初は黒子色で熟すと濃い茶色となる。実が熟すまでの期間は5から7ヶ月かかる。体感性が強いが、真夏の暑さには弱い。日当たりが良く、乾燥気味で肥沃な土地を好む。湿気を帯びた、排水性の良いローム土壌を好むが、 それ以外にも砂状の土地などでも生育する。またアルカリ性土壌や酸性土壌にも適合するために、欧州や北、アメリカでは、園芸領域でシンボルツリーとして使用される重要な樹種である。黒頭皮や首都カ頭皮との間に交雑種を作ることが知られている。クリスマスツリーとしては、細すぎるためにそのままでは使用されず、交雑種は使用される。 根は細く放射状に伸びるので移植は比較的容易とされている。日陰には適していない。ドイツ頭皮や首都カ頭皮より成長の速度が遅いために北ヨーロッパでは木材や生酒原料として重り加頭皮は重要視されていない。ありがとうございます。